いポイントですね。朝一まだ誰も入ってないですね。意外と魚っ気がない感じがするのが気になるけど、昨日の人が言うにはここはいいポイントだっていうんで、数日前もサクラマスが上がってるというポイントらしいんで、ちょっと朝一入ってみました。どうかな。まだ霧がかなり出てるんで、海沿いなんでね、ここ海からそうですね、何メートルぐらいかな、上がってすぐですね。まだ2キロぐらいかな、海から。そんなポイントです。ポイント的には大きいんで7メートル竿を行ってみようかなと思ってます。水は冷水なんだろうな。冷水ちょっとやっぱりなんとなく水が細い気がします。地元の人が言うにはこのぐらい平水だって言ってたんですけど、確かにそんなになんですね。海から近いんでハヤも結構いるっていう話なんですけど、稀にですがこの辺りまでシーバスが登ってくるっていう話も聞きました。どうかな。1頭目でヤマメが来ました。昨日の川と違う川なんですけど、若干ね、ほんと若干ね、気持ち一回り大きい。なんでしょうね、このぐらいのサイズにちょっと大きいのが入るっていう感じだと、ちょっと辛いかな。餌はね、ブドウ虫、昨日ミミズもやったんですけど、やっぱりブドウ虫がいいなというところで、ここイワナもいるらしいんですよね、この辺でも。もう河口からイワナいるよという話なんで。
コツって当たるんだけどな。当たるんだけど。いいポイントですね。もやがなければ多分海が見える位置ですよね。お、来た。おっとっとっと、ちょっといいんじゃない？ちょっといいんじゃない？これ、おっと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 。これは大きい。下か、尺ヤマメ。うわ。これは逃したくない。おっとっとっと。いいぞいいぞいいぞ。上流に泳いでくれ。どこだどこだ。お、来た来た来た。あ、尺ヤマメだ。尺ヤマメだ。お、でかい。でかいでかいでかい。02だ。そうだ、02だ。よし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 、上がれ上がれ、そこ上がれ。よし、上がった。これは尺はあるか。よし。来た。やったと思ったらレインボー。レインボーだ。レインボーです。あ、レインボーです。いやー、いいサイズ。恐竜なんだろうな、当然レインボーだから。けどこんなのいるんだね。うわ、02でよく上がったと言ってあげようね。よいしょ。
いしょ。とりあえず撮影は後にしましょう。入れてきましょう。でかい。いいんじゃないのね。これは全然網が役立たずになりました。網が役立たずであることが分かった。よいしょ。これがくっついてっからいけないんだな。全然網が使えないけど